風に吹かれて気の向くままにやりたい放題言いたい放題、大崎一万発ヒロシヤング、ブイチパチスロパチンコ何でもあり、万発ブイチヤング、もっと風に吹かれて。収録ホールは神奈川県横浜市にあるポパイ横浜店、 JR 横浜駅徒歩2分、設置台数はパチンコ461台、スロット167台、1パチは地域最大級の129台をご用意。ポパイ横浜店の詳しい情報はホームページをご覧ください。泣いちゃうかもな、10万ぐらい入れた後でゴッド引いてこれ流れたら。ドラマ性は高いよな。でもついてこれない人が多いっていう時代に合ってないんだな、ふと一言ですね。終わっちゃった。早っ。ほら、エンジン戻すべ。あ、お願い、お願いついて。回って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 、もう一個、もう一個。あ、これ当たってるやつかも、右打ちで打つやつ。ドキドキゲートに弾を通してドーマで当たってるか。大当たりやったらもうついてる。あ、もうついてる。え、これ右通すと、あー、そういうことなの。12、これ当たってる。当たったー。630回だ。いやー、よかったよかった。さあ、こっからですよ。するけどな。すっごい、何これ。あ、Pは爆弾チャンス。ああ、熱い、当たったよ。チューダーン。よいしょー。いいよー。7だな。あ、3なの。でもこれで当たりで尖閣だったら、これで7になる。もうあの発動するから。じゃあ V まで行く。行くんじゃない。あ、行かないんだ。ほら、当たってる。ああ、これで尖閣で、連鎖と発動だと思う。小当たり。あれ、違う。あれ、頑張
危なくない、危なくない、やばい、だって4ラウンド通常が10ラウンド、あー危ない、4ラウンド確率 7.5% だから、たまりやばい、よし、いるいる、これはいるね、やったね、これは当たったっぽい、なんだよこれ、これが V まで、 V まで、いたいたいた、よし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 、いやーし、あぶね、やりましたね、 7.1% のやったね、ビッグビッグビッグ、こいこれで最先の悪い4ラウンド、いやいやいや、取りますよ、おでんよ、決まる、ビッグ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 、あ、オッケー、あービッグだ、もう全部ビッグだ、ずっとビッグだ、オッケー、やったな、やったな、さあ来た、さあ来た、始まった、始まった、始まった、スーパーダイナマイトボーナス右打ちだ、弱い、うわ危ない、弱いのだったら3はやばいって、おいしたおいしおいし、ドキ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 、全部ビッグで取ったよ、ビッグ1対1、あ危ない、あーからは変わらない、変わらない、しょぼい方、ついにしょぼい方引いちゃいました、また3だよこれ、頼むよ、赤い3だけど、赤い3と青い3違います、あーなんかあるね、あー行かない、あー危ない、あーもうついてる、あーこの後か、これ2だから危ない、え、危ないやつ、何、え、あーいかん、突通、突通でした、突通、ダメじゃん、わけ分かってなかった、残り5回、終わったんですか、さっくり終わった、5000枚は行くな、約5000枚だもんね、いいなあ、あの途切れる瞬間、これは嬉しい、最初のイメージが流れるかなと思ってたんだよ、赤
かよ。いかれいかれ。当たりました。433回転。白変だと思いますけど。激アツ、激アツ。あー、グン。これは7だな。頼むよ。おい。30杯来ました。ありがとう。あ、レインボー、レインボー、ビッグ、ビッグ。はい、ビッグ。したね、完全に当たりました。いやもうこれで安心してこの台破壊することができます、うん、これが外れて破壊すんの、破壊します。これが外れてもうぶっ壊しいってこと。当たるよ。3回目ですけど、あーあああ、もうほらひどいよ。一応357だけど、ないない、出たー、俺に任せろ。一度も当たらない。白変中に当たっただけ。あ、あ、なんだ。喜びなさいよ、もっと。当たったよ。当たったじゃん。嘘かもわかりませんから。嘘じゃない。いやいや、これ出せないから。この後に、てっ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 て。ないない、そういうのないから。当たったよ。やったな。あんたやったな。ああ危ない。スモール。スモール。ビッグスモール。ビッグスモール。うまく、ああハリンボ。ああよかった。やったね。やった、やりました。1万発出ればよし。徳永さんがやりました。1万発であれば許す。よかった。一応あの赤堀の信頼度はこれでね 33%。 6000か。それよく出てくるよね。これでいくと7000いきたいな。5000超えちゃうとね、5000が一つの目標値だった。6000いくとちょっと中途半端かなみたいな。7000欲しいですね。
んでしょうか。ちょっと微妙な感じだったけど、うわー、お疲れでした。からのチーズをもう一発。まさか不意な終わり方だったね。7000とか調子ぶっこいたところで外れやがれ。これにかかっております。よいしょ。さあ2回目全部ビッグで取るぞ。たまたま行った11ラウンドが16取れたら超ラッキー。超ラッキー。あ、こんなことあんだね。たまに11ラウンドの安定ランでも16があるらしいですよ。ほら、超えてるもん。よかった。光ってるとこ止まればいい。鈍いっすね。はい、まあ、あんなもん当たるわな。はい、行くぜ。狙うぜ、ビッグボーナー。いや、やめとけばよかったとは言わないよ。限りなく嫌な予感はしますけど、このまま行き切りますよ。3連続スモールがないよ。 35% を3回連続で引くわけがない。ほら行ってこい。おい、まさかと思うけども、まさかと思うけども、やりやがった。やりやがった。連チャンしとるよ、連チャンしとるよ。3連続しても右打。これがね、連チャンを長引かせる秘訣ね。3連続スモール、もうそうじゃないとやってらんないよこれ。よし、赤堀来た。はい、すげえ。長引かせる秘訣ですよ。まさか3回も続いてんだから。
ったら許さないよ、許さないよ。あー、また、よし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 、綺麗だね、うん、よしよしよし、先発したね。これでドキドキゲートはようやく振り分け1対1になる。26なら1万発だよ。ああ、そうそう、右打ちは飲まれました。お金入れちゃおう、もうちょっと、もうちょっとします、もうちょっと。もうね、ごとに変えて今日の仕事は終わりって感じなんで、よく頑張りました。すいません、ありがとうございました、ありがとうございました。さあ、ということで無事6000万円キープで、あー楽しかった。すいません、じゃあ今日はウチさんとね、あのラングさんには美味しいものを食べていただきたいと思います。どうもありがとうございました、残ります。上がって上がって、よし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 、99%、大丈夫、大丈夫でしょ。いや、ダメでしょ。大丈夫なさ。あれほら、7があった、7が。さっきダメだったよ。なんで全部先言っちゃうんですか。いや、どうして、どうして全部さっき外れたとか。経験を言ってるだけで、その通りになってるじゃん。ああ、こんなすっきり終わるの。終わろう終わろう。じゃあ、あのいい教訓になりましたよね。安定が一番、結局安定なんだ。ということで、あなただけですよ、勝ったのは。ね、万歳。何枚は出なかったんですね。出なかったですが、まあ、一直線に立ち上がりまして、はいはいはい、6300枚ぐらい出ました。あらららららら、素晴らしいですね。エクストラなし、あと、あ、これ引かなかったんだ。もう絶対いかない、うん、あとリップリップじゃキー7、5連もおそらく引き弱なんですよ、はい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 、まあそれでも最初にまあゴッドゴッドで多分それでそれだけポンポンって上がってんだろうねっていうことで貯金使い果たして終わり、ね、天国は下がらないっていうのがね、うん、あの売りですから。そうですね、天国じゃでも多分なかったような気がするんですけど、はい、あ、まあでも出たからもう何も言いませんわ。そうですよねということで、まあ、大崎さんは出たということで、ウチさんははい、負けました、負けました、うん。この人ね、最後に結構な連チャンしたんですけど、うん、まあ、痛恨の4ラウンド3連発っていう。わあ、35%、 もう3連続食らった。いや、4通じゃないですよ、ね、うん、あの全部緑に初当たり4回拾って、はあ、ビッグビッグ抜け、ビッグスモール抜けで4カス、その後がまあ7回取ったんですけど、ビッグビッグビッグスモスモスモビッグビッグ最後。ビッグ、それは占い師さん言うこと当たってるな当たってるな、それは。まあ結果負けと、僕も負けましたと、はいはいはい、でも、はい、ダイナマイト面白かったです。面白いよね、あれね、なんかお金入れちゃうわ、うん、入れます、これ、ね、早いから、あのそうそう早い、うん、それがいい。あと俺ね、肩であの電柱だったじゃない、あれまあメーカー受けないからやめたと思うんだけど、うん、ゾンガイね、あのゆらゆらを見てるだけで、ね、うん、俺演出とか全然見れてないもんね。そうそう、あそこばっかり見てるから。 あそこでぼやけますね。そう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 、いや演出ほとんど見ないじゃん、ね、うん、あそこばっかり見ちゃう。あれね、年がバレますよ、なんか分からんけど、あれでパチンコ覚えたシンプルモードの方がいいでしょ、うん、まあシンプルの方がいいかもね、うん、まあ俺どっちでもいいんだけど、うん、まあまあ、あのやっぱ楽しいですね、ダイナマイト楽しい楽しい、本当に、うん、ただ赤の信頼度下がったね。あとマンゴー一回も出んかったわ、マンゴーからの、あ、あれはやっぱりほぼ当たりのはずなんで、スーパー行ったらね、出ないと思うんで、ね、マンゴーと白はね、そうそう、そうですよね、あ、うん、まあそんな感じで、なかなか面白かったよね、はい、あれのが流行ってほしいっていうか認知されてほしいんだけど、ねね、やっぱな、王道じゃないとやっぱなかなか取り付いてくれないのかな、うん、今のね、うん、そういう世代じゃないユーザーさんはね、だからああいうパチンコ好きな人みんなやめちゃったんだよね。そう、ね、いや、まさにその通り、そこです。あれなんかでも言うほどヘンテコじゃないですよね。ヘンテコじゃないよ、全然ヘンテコじゃないよ、全然、うん、ただのデジパチだから、うん、へそ、へその
スタートチャッカーがないっていうのだけで、うん、多分座んない人がいっぱいいるんだろうけど、分かんないとかね、打ってみりゃ分かるけど、ただのデジパチ、ただの格言デジパチ、そうそうそう、ただの格言デジパチ、ただいや、えぐいよ、やっぱ潜伏ループえぐいですよ、あれまあね、あれはちょっとね、耐えられないかもしれない。いやでもあのセグの出し方とか俺好きでしたね、ランプつかないと当たりっていう、あ最初に左の上のちっこいのがつかないだけで、ね、とりあえず当たりと、ね、あともう4じゃなかったら確変どう並ぶかってね、そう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 、あれはすごい楽しかったね。っていうことでお届けしてきましたけども、はい、この番組もっと風に吹かれてよろしくお願いいたします、はい、ということで今回この辺でお別れでございます、はい、失礼します。人気テレビ番組が YouTube で見れる、充実のラインナップで配信、毎週月曜配信、ウイチと光の面白いテレビ、毎週火曜配信、嵐の松本、毎週水曜配信、逆転客、毎週木曜配信、魚拓と男性の月とすっぽんぽん、毎週金曜配信、どうにか貧乏家族、さらにオリジナル番組未公開シーンも定期で配信予定、メンバーシップに登録して限定動画を楽しもう、リクエストもどしどしお寄せください。サイトセブン TV